こんにちは。熊谷トレーニングラボヘッドコーチの中沼愛光です。健康に動ける体づくりセミナー第7回開催します。日にちは10月24日、今度は金曜日になります。第7回テーマは運動、そしてスポーツ、それらをよりよく楽しむため、よりよく動けるための準備、これらをテーマに行っていきます。今日の動画は私自身も行っている運動前、そしてスポーツ前の準備、ウォーミングアップ編をご紹介いたします。最初にフォームローラーを使って全身の筋肉をほぐしていきます。その後、ストレッチポールを使って背中や肩甲骨周りを整えます。その後は静かなストレッチを全身まんべんなくやります。そしていろんな関節を使うウォーミングアップ、スクワットやランジ、ヒップリフトなどで筋肉を温めます。ご視聴いただきありがとうございました。このようなウォーミングアップの流れ、ポイントをぜひ実践してみて、運動、そしてスポーツを楽しむ秋にしていきましょう。それでは次回もお楽しみに。それではまた。